続いてはモノマネニュースター三本健介と松浦航大のコラボ。披露するのは去年日本レコード大賞に輝いたダイスのシトラス。熱を奪っていく路地裏の香りが昨日までの僕忘れさせたんだ。水も甘いもして平凡に埋もれてもここにある幸福は何にも変えがたい。指差し笑われたとして極める道焦ることなく右か左迷ったならまっすぐに飛べ。モノマネいやほんで僕もねこう皆さんのステージも見ますけどチラチラやっぱし、ねこうはいはい、ゲストの席に座るとやっぱみちょぱとかキラキラして見てるよな俺の男とそんな顔で見たことない顔で確かにキラキラした顔でだからもうシュッとしてるもんね。いや本当になんかそれでねダンスとかもやっちゃうからそうそうそうもう普通にねアイドルみたいのを見てる感じ。わかるわかる、はい、だから布施辰徳さんみたいなあんな顔でかい人もあれにもっとキラキラしてほしいよ。あの体型の人もおれん。あんなさっきの2人でカラオケやってたらめちゃくちゃモテるよな。やばい180センチ以上のあんなもし行く時は絶対布施さん連れて行けジョーカーやないよ。モノマネ紅白歌合戦をもう一度見たいという方は